それでは本日のスペシャルゲストをご紹介しましょう。スマップ、中居正広さんでーす。こんばんは。いや、本物が。本物でも何回かお会いしてるじゃないですか。いや、世界仰天ではしてますけど、やっぱその時はひな壇扱いなんで。いいともでもあったよね。ありましたけどね、あの一回、はい、後説でちょっとコーナーだけ出て。お化けの話、はい。自分の話のように地元の友達に話してる。あ、マジですか。あ、本当ですか。何だっけ。うわぁ。手垢が、はい、外からでわーってやってて、はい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 、ガソリンスタンド行ったら、はい、こう、店員さんが、この手垢取れませんよ、つえ、なんでですかって言ったら、内側からついてるんで、これ綺麗なオチだな、なんつって。中居さん、それ、江原正宏が喋ったやつです。それ僕じゃないです。あ、東のパクっちゃったな、いや、でも、怪談話だったら僕いくらでもありますから、すごい短いの行きましょう。うん、すごい短いのかもしれない。すっごい短いのだったら、僕はまあ吉本興業なんで若手の芸人さんって初めて一人暮らしすること多いんですよ、うん、で群馬から出てきた子が、うん、実はその一人暮らしして分かったんですけど、うん、ちょっともう有病というかね、夜中の牛蜜時2時半ぐらいにパッと目が覚めたら必ず玄関にいるんですって、うん、自分じゃ気づいてない、気づいてないんですと、うん、目が覚めた時は必ず開けんなっていう声で開ける、もうバッて目が覚めちゃうんですって。もう何の開けんなのか、これ最初に落ち入っちゃいます。この開けんなってその彼の小学校の時亡くなられたおじいちゃんの声だったんですって、はっと後で気づいたらしいんですけど、うん、開けんな、玄関で開けんなっていうから、これもしかしてこれドア開けちゃいけないってことなのか、うん、と思って、なんとかなしに一人暮らしするとですね、うん、アパートで覗き網みたいなあるじゃないですか。ありますよね。あれバーって覗いたら血まみれの女がずっと開けろ開けろってずっと言ってたっていう。これ短くてどうですか？もらった。優しい。優しい。結構違う。いや、ほんとですね。変な、放送に変なノイズ鳴ってますよね。これスタッフさんが入れてるわけじゃないんですか？ちょっとやめてくださいよ、そういうの。初めてゲストでこんな来てるの。本当に待ったみたいな感じ。ちょっと一瞬だから本当に原因。ちょっとそこ開けたらじゃあ。やめてくださいよ。開けろじゃないけど。やめてくださいよ。本当に嫌ですよ。今の気持ち悪いね。何どうよどう。うーんみたいなこと。ててモールス信号っす。それ誰か流したんじゃないのなんか。俺もそう思ったんですけどね。そんなんいらないよ。そんなのいらないよ。だって今だって脱線の一環だからさ。